よう食べんねこの場合どうなの？宇宙で
姪っ子の子供がはい東京中目黒のはい駅前ではい小籠包の店をやってるんですよ。なんていうお店ですか？牛屋人気店なんですね。人気店やろね。
ちゃんぽんの入れてくれ。53年もやったら、ね、もう真っ黒でや。ね、黒くなる。弁当かミックス発泡だ。ご飯やろうか。はい、唐揚げとそうだ。出前も減りましたわ。出前減ったんですか？減った。もっと取ったらもう何しよう。はい、はい、ありがとうごさんです。ね、戦争で両親はい。亡くなってね、はい。顔も知りませんね。あ、そうなんですか。中学でも私が未熟児やったからね、なんていうか足が悪かったんですよ。それで卒業式とかね、そういうとこ出たらトラウマになってね、ペコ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 って歩きますね。それでもうそれも出んと、僕ら集団就職なんやから勉強せんでええと思っとったんや。それがね、失敗した。勉強しとったらええな、よかったんだなと思ってね。それでこういう商売に入りました。
言うたら病院。はいはい、どうぞ。テレビやんか。多分ね30分ぐらい撮ったらもっとおもろいと思います。カメラ置いてくるここに固定で、よう食べんねん。